私は等身大で生きている諦めないなかったあの日までも知ってたんだこの想いも届かない知らない電話番号へこまって試してきてもお金も心も割って離されない騙されない騙されてからあなたの口座が犯人に使われていますそんな急な話音を鳴らせば慌ただしく